Hi everyone, welcome back to Cafe Scotty. So this time it's Japanese edition, so it's gonna be in Japanese, so sorry about that. それでは、今回は日本語バージョンです。パーレントフッドという、アメリカのテレビなんですけど、ドラマなんですけど、ご存知でしょうか？多分ほとんどの方がご存知じゃないんじゃないかと思います。っていうのも、まあ、日本に来てないからですね。多分来てないはずですね。だからあまりご存知じゃないと思いますが、どうしてもですね、アメリカのドラマっていうととか映画っていうとハリウッドとか、まあ、ニューヨークっていうとなぜか日本人にとってはなんかこうなんだろう、スリラーとかサスペンス、それからアクションとか 3D、 どう言えばいいのかな、コンピューターを使ったようなものとかですね、そういうのがイメージがどうしても強いんですけど、実はアメリカ の, テレビ事情って結構家族ものとか、それもその極端なお金持ちだけではなくてですね、普通の一般家庭とか、まあ、下手するとっていうか普通に貧乏な人とかも描かれてたりして、もう普通一般の家庭とかが描かれたりしてるんですね。で恋愛ものとかもありますし、青春ものも多いですし、普通の家族ものっていうコメディとかも普通に人気があって、だからどうしてもまあ一部の日本人の好みでどうしてもまあサスペンスとかアクションがメインに来ちゃうんですけど、実はそういうものって多くて、あとまあ一部来てますけど、やっぱ救急ものとかメディカルものドクターものとか、そういうものも結構人気ですけど、まあほとんど日本には来てないのであまりご存知じゃない方もいらっしゃると思いますが、まあ話を戻しまして、このパーレントフットっていうドラマなんですけど、全部で6シーズン、つまりまあ6年分ありまして、まあ、だから子供とか成長をよく描いてますし、こう家族ものなんで、こう家族の関係とか家族の絆とか進路とか全て描いてるんですけど、その中でも最近日本でも数年やっと聞くようにちょっと聞くようになったアスペルガー症候群のことを取り上げていて、すごくよく取り上げてあるんですね。でもしご家族とかお友達知り合いの方、もしくはご自身なんか悩まれてることとか、このことでアスペルガーのことであるとしたら、すごくおすすめのドラマなんですね。だから、まあ、ちょっと英語なので、まあ、英語字幕がついてるんですけど DVD が出てるので、まあ、日本でも輸入はできるので、まあなんだろうな、悩んでる方とかよく知りたい、もっとちゃんと知りたいっていう方はぜひおすすめのドラマですね。すごく温かいドラマですし、もちろんそれだけじゃなくて、その人生のことなので、家庭のドラマなのでいろんなことを取り上げてるんですけど、その中でうまくそのアスペルガーのことも普通に取り上げてて、まあ、一般の人の中にそういうものと戦ってる人もいるよっていうのが自然に描かれてて、しかも1人じゃなくって 2,3 人出てくるんですね。でメインメンバーでも2人出てきて、だからすごくいいと思います。で差別心をなくすにもいいと思いますし、やっぱり日本ではあまりよく知られてなくて特別視されると思うんですね。特に学習障害とかこういう発達障害とかっていうのって、だけど本当に普通にごくアメリカで過ごしている人がたくさんいて、まあ、結構子供とかでも学習障害 LD とか結構子供とかでも知ってたりして理解があったりしてですね、あまり差別心ってないんですね、まあ、人にもよりますけど。だから日本でもまあそういうことが広まってはきてますけど、まだまだ理解が足りない部分もあるので、やっぱりもっとより多くの人に理解してもらうためにこの番組すごくおすすめだと思います。でいいその家庭ものとかアメリカの現在の社会とか知りたい方とかすごくおすすめですよ。よかったら見てください。 See you later, bye!